もう熊本の阿蘇の赤牛ってご存知ですか？聞いたことありますか？とても美味しいお肉なんですけども、赤牛のねサイコロステーキや、なんと黒豚さんにサイコロステーキ、あ、そう、コロコロコロってね、コロコロしたね、美味しい美味しいステーキや、あとですね、ちょっと変わったのがですね、黒豚さんに梅酢を食べさせまして、その梅酢を食べた黒豚さんの梅酢黒豚のぐるぐるウインナーや、ぐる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 ウインナーや、ぐるぐる、もうおのおのぐるぐるしてるね、梅酢黒豚のスペアリブとかですね、うまさもんがいっぱいございますね。豚にして黒い毛も、黒豚だからね、熊でも鳥でもないからね、大丈夫よ大丈夫、梅酢黒豚がね、あ、私が豚かて失礼か、黒豚のねスペアリブもございますし、あとですね、すごい近いね、皆さん皆さん前前前前